ってまいりました。動物の森、今日も頑張ってやっていきましょう。今日はですね、8月になりました。8月になったということで、新しい虫とね、魚また出てきたので、それをね、早速釣って取っていきたいと思います。でね、新しい海の幸っていうのもね、いるんだよね。なのでそれもね、ちょっと探していけたらいいなと思っております。で、今8月1日になったばっかりで0時47分っていうことで、調べたところによりますと、川でね、スッポンが釣れるのと、海でウツボが釣れるらしいです。なので行ってみましょう。川でスッポン、海でウツボ、レッツゴー。よし、じゃあまたね、いつものスタイルでこっから行きましょう。巻き餌もね、ちゃんと用意してあるんですよ。じゃあスッポン、ダイを狙っていこう。お、これはダイ、これチュウか。あ、チュウだ。ウグイだからね。あー、これはダイなんじゃない。さあ、どうでしょう、どうでしょう。おー、ブラックバス、ブラックバスが釣れたということはダイでした。いいね、いいね。結構台出るじゃん。すっぽんだもんね。ってこと、あー、今の絶対そうじゃん。うわ、ムカムカ。よし、来た。おー来たー、やった。すっぽん、月とすっぽん、じゃじゃーん。すっぽん釣りました。やった。じゃあ次は海に行きましょう。細長、ウツボが釣れる。細長はね、わかりやすい。細長わかりやすいけど、なかなか出ないよね、多分。全然出ないじゃん。マキエさん無駄遣いしてるだけだ。サメ釣っとこう。うおサメだー、やったー。嬉しい。サメ釣れると嬉しい。待って、全然出ない。本当にウツボはこの時間で合ってるのか。合ってる合ってる。ただ細長が出ないだけだ。巻き餌使い終わっちゃうんじゃない、これ。巻き餌がやばいよ。あー、来た。よし、絶対に捕まえる。来い来い来い。おー、来たー、ウツボー。やったやったやった。そっか、花ひげウツボは今までも出てたけど、ウツボは8月に入ってから出てるってことか。やったね、ウツボ。一発で捕まえました。ということで、あとね、エイは時間帯が違うので今は捕まえられないから、海の幸、ヒラムシ、これを捕まえよう。極小、極小だそうです。よし、レッツゴー。こいつでっかいな。お、サメがいる。一手だ。ちょっとこれ海の幸難しいかもな。なんか捕まえたよ。ムール貝、残念。おお、これちっちゃいんじゃない。はい、おお、来ました、ヒラムシ。やった、ヒラベッタイ。やったー、ゲット。じゃあ上がろう。ヒラムシこれだね。じゃじゃーん、ちっさーい。ヒラベッタイ、気持ち悪い。よし、ふーたさんに預けに行こう。あ、ここに置いといて、後でまとめて預けようか。よし、次行こう。朝になりました。それじゃあ、まず、海にエイを釣りに行きましょう。きれい。え、なんか海の色変わった？そんなことないかな。エイは、特大、特大だそうです。よし、じゃあ、行きましょう。大と特大がちょっとよくわからないから、釣ろう。特大ってめちゃくちゃでかいもんね。いや、中だ。大と特大の違いじゃなくて、中と大の区別もついてなかったという。お、これは大きいんじゃない？これさ、縦向きでやってるから分かりにくいとか、横向きのところ行った方がいいかな。よし、来た。はぁ、来たー。やったー。えい、釣り上げた。イエーイ。やったね。ちょっとなんか気持ち悪くない？一匹目にして、じゃじゃーん、気持ち悪い。うねうねしてる。うわー、エイを釣りました。よし、魚は3匹攻略した。次、虫いきます。トノサマバッタ、イナゴ、ツクツク帽子。トノサマバッタとイナゴは地面にいるんだって。
つくつく帽子だけ木ですね。つくつく帽子はさ、つくつく帽子って多分言ってるよね。これはこれつくつく帽子言ってる？これつくつく帽子言ってるな。あーはははは、待って、ここ撮るの難しくない？どうやって撮ったらよかった？あ、いる、これだ。はい、捕まえた。何？何何何？殿様バッター、やったね。そしてあとイナゴ。じゃあまた飛んでるの見つけたら捕まえよう。あー、飛んでるのいた。どこ行った？あ、ここだ。でもこれは違う気がする。これ普通のバッタじゃない？あれ、どこ行った？いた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 。あー、これはバッタだ。少量バッタ。飛んでる。これも違うな。どんな感じのやつがイナゴなんだろう。それにしても天気が良くていいね。これは？おー、ミンミンゼミだ。違うな。うわ、なんかいるよ。これは？これそうなんじゃない？はい、捕まえた。おー、これは？イナゴー！やったー！イナゴ捕まえました。殿様バッタよりもちょっと小さめなのかな？やったね。捕まえました。じゃあ、あとはツクツク帽子だけだ。ツクツク帽子はまあ泣いてるからわかりやすいよね。あ、いたよ。ちょっと待って、どうやって捕まえよう。ここにいるんだよ、ここの木。せーの。ほい、捕まえた。はい、これはツクツク、あ、ツクツク帽子じゃないんだ。ツクツク帽子なんだ。ツクツク帽子捕まえました。やったー、これでコンプリート。ちょっと全然見えなかったけど、これすごいね。よく音を聞いてたらツクツク帽子、ツクツク帽子と鳴いてますね。これだね、これ、この鳴き声、この鳴き声がツクツク帽子ですね。よいしょ、ゲット。よーし、じゃあ風太さんのところに行こう。よし、それではエイとウツボ、スッポンとヒラムシ、そしてツクツク胞子とイナゴと殿様バッタ。はい、決定。よし、じゃあ魚だけ見に行こう。どれだ？スッポン、ウツボ、エイだからな。ここじゃなさそう。こっちか？あ、あそこに泳いでる。スッポン見つけた。これだ、スッポン。すごー、首が長いね。優雅に泳いでおります。ここの池なんか混雑してるね、結構。スッポンでした。あとウツボとエイがいるはず。待って、下駄で来るとめちゃくちゃ響くね、ここ。すごー、ヒラムシ見つけた。やだー、気持ち悪い。うねうねしてる。こんな感じなんだね。いた、ウツボ。ウツボこいつだ。細長い。泳いでいるね、ウツボ。泳いでいるね。エイ、おー、いいねいいねいいね。エイの尻尾には毒があるからね、毒針もちゃんとあるね。うわー、すごーい、いいですね。はい、ということでね、今日は8月から登場したね、新しい魚と虫と、そして海の幸を一気に紹介しました。ということで、図鑑が埋まったね、だいぶ。殿様バッタとイナゴとツクツク胞子、そしてスッポン、ウツボ、エイと、だいぶ埋まったね。この辺がでもまだなんだね。冬に出てくるんだね、きっと。この辺は秋冬ですね。そしてそして海の幸がヒラムシ。海の幸はまだ出てきたばっかりだからね、結構空いてますね。はい、ということでね、もう8月になったからね、天気もめちゃくちゃいいし、虫もいっぱいいるしね、今月のあつ森は賑やかですね。はい、ということで、よろしければぜひチャンネル登録、そして高評価よろしくお願いします。他にも動画たくさん上げてますので、ぜひそちらもご覧ください。それではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。